と浅野ケニーのジャンポール。ジャンポールは白の洛南が取りました。そして濃い色のユニフォームが東山です。おお、いきなり軽快に決めてきました。星川です、1年生。さらに早く行く東山、最初の攻撃西村決めています。今富山にいます岡田優太選手が大エースで準優勝しました。その東山、こちらも西部がスリープ選手も外角いいですよね。そうですね、はい。おお、もう一回星川か。おお、警戒。栃木県宇都宮市出身の、絹中学出身の1年生、お兄さんが去年は健信選手が洛南の主力として活躍してましたね。そうですね、はい。今は早稲田大学に進学をして、インカレでも活躍をしてましたね、はい、ね、これも走ります、はい、ヨネスから、おー、いいパスですね。いいパス、ジャンピエロッと惜しかった。ただ自分でリバウンドをカバーしてファールあって、バスケットバウンドにはなりませんでした。フリースロー2本です。早速ヨネスの素晴らしいパス出ましたね。そうですね、はい。やはりディフェンスを守った後、東山の選手は走り出しも今よく走れてますし、はい、そこの部分で終わられるという形になってしまいましたね。ヨネス、ベストラインアタックか。自分で行きます。スコアリングもいいですからね、はい。ここでメンバーが変わります。洛南は10番の大西が登場して、浅野ケニーが1回下がります。ファウル2つです。シューティングガードの大西がコーナーから、またベースラインアタック、窮屈なところからタイムアウトがあります。東山はどうでしょうか。そうですね、やはりディフェンスの部分で、洛南の選手たちになかなかリングに、星川が今こちらのサイドにいるんですけれども、序盤はよくシュートを打っていたんですが、ちょっと今シュートは止まっています。ただ逆サイドで大西、ジャンピエールが上がりを待ちます。まだ時間は十分あります。そうですね、このブレイクが出せなかったところで、ヨネス君がしっかりコールをして、はい、チームのフラワーバランスを整えてコントロールをしてますね、はい。でジャンピエールがスーッと中に入ったところで、はい、鋭いパスを入れて、これがバスケットカウントになりました。決めれると、あ、お、ここは3人で頑張った、はい、星川、いいですね。5秒です。大西のアタックにします。いいですね。7対0のランになって、森川オフェンスリーバウンドで、つないで粘り強く決めましたね。ヨネスロングトゥー、ただすぐ相手に流れそうな勢いを火消しするようなヨネスの自らの得点で、洛南タイムアウトをかけます。こういうチームの流れが相手に傾きそうな状況でのスコアを取れるガードというのは、チームが落ち着く。これはムトンボジャンピエールの高いリバウンド、ジャンピエールに今山岸がついている形です。スイッチしました。ただヨネス、ディフェンスを下げてから打ちました。ロングトゥーです。一瞬山岸がこう、少し選手の距離感が近いような感じがしますね、まあ、ラストです。7秒ぐらいからヨネス動き出すと思うんですが、ジャンピエールのハイピックを使ってショーディフェンスですが、外がその分空いた。スリーはどうか。そうですね、はい、西目です。第2クォーター終わります。最後も今のスリーが決まりました。おーっと、今のはパスだと思うんですが、はい、そして星川、ディフェンスの間をすり抜けますが、前はジャンピエールがいる。ただ後ろ山岸、やり返した。いいですね。杉信がこちら側のコーナーにいるんですけれども、山岸打ってきます。いいですね、決めてきました。杉信に合わせる、おっと惜しい。さあスピードのある清水、あっという間にコースト、コースト。やらなかったですね。トップスピード、そして星川がいます。東山はヨネスがまた戻りました。自分で行く、いいですね。エース、その中央に西部がいます。2秒、おー、これを入れてきたヨネスです。使うこともできます。浅野ケニーのポスト、離れながら決めてきました。
3秒2秒西部おおいい合わせボールを奪う浅野健に飛びつくただ生かすショットクロック2秒ですがああ決まった洛南も今選手交代の準備をしています裏を抜けたその大村いやこの大村の得点にこの応援団の湧き方そうですねやはり3年生ということで3年生これで全員出たんですね